ふう、今日は天気がよくのどかだな。村も発展し徐々に形になってきた。やはり隊長が優秀だと順調に進むな。開幕早々自画自賛ですか。うわぁ。脅かすなよ、びっくりしたぞ。サボってないで働いてくださいよ。いや、村の発展が感慨深くてな。確かに。到着してから結構経ちますもんね。そうなんだ。まだまだ開拓の必要性があるため道半ばだがな。頑張りましょう。って移民レポートですね。ああ、そんな時間か。現在移民の受け入れは積極的に行っていないので見送るぞ。ラジャー。それで今回はどうしましょう。うむ、よくぞ聞いてくれた。4人部屋の家が完成した後だが、競争材を保管する小屋を建築するぞ。わざわざ専用の小屋を建築するんですか。そうだ、競争材は保管箱に入った状態では利用できないので、設置する必要がある。へえ、そうだったんですね。この点は建築後に改めて説明するぞ。ラジャー。それ以外にも道路の整備や、装飾関連を行っていくつもりだ。あとは鉱石も足りないのでどうにかしたいですね。そうだな、そちらも何とかするか。が、隊長、大変です。慌ててどうした？レッドキルンの部隊が村近くに潜んでいます。なんだと。まさか攻撃してくるのか。どうもそのようです。すぐに部隊を招集し迎撃します。まさかレッドキルンが本当に襲撃に来るとはな。あいつらどういうつもりですかね。わからん。とりあえず襲撃者を蹴散らすぞ。ラジャー。敵の戦力ですが前衛4隊と後衛2隊の計6隊です。後衛2隊が僧侶か。部下さんのダメージが深刻なため交代します。頼んだぞ。それにしても敵の僧侶が厄介だな。そうですね。お互い僧侶がいるため持久戦ですよ。まずは1体倒したな。次は厄介な僧侶を先に倒します。敵に僧侶がいることで改めて僧侶の大切さがわかりますね。そうだな、戦闘中に回復できる恩恵が大きい。敵部隊に僧侶がいた場合、真っ先に倒した方が良さそうだな。そうですね。敵の後衛は壊滅しました。敵は残り2体、ラストスパートだ。ここまでくればあとは安心ですね。うむ、過去一番の難敵だったぞ。やはりゴブリンとは違い体力も多かったです。敵の数がもっと多かったらどうなってたかわからないですよ。ああそうだな。戦闘部隊を増援するか検討する余地はあるな。責任者が増えれば部隊に入れるか考えておきます。勝利。みんなご苦労であった。今回は大変だったため、ゆっくり休息してくれ。ラジャー。敵部隊が強かった分、隊員も随分成長しましたよ。そうだな。私もひたすら回復しているためレベルがすぐ上がるぞ。回復職にはすごく助けられています。あ、そういえば、ポヨから羽を確保できたため、日野や土が制作可能になりました。すでにお利口に制作指示を出していますよ。おお、これで弓兵の攻撃力も上がるな。制作が完了次第配備しておきます。そういえば、騎士のツールベンチが完成したぞ。ようやくですね。ゆくゆくは砲台を制作するつもりだが、レベルが足りないため当分は歯車を制作してもらうぞ。こちらはまだまだ先になりそうですね。アメリアさんに頑張ってもらおう。そういえば鉱石って足りてるんですか。ふふ、その件なら問題ないぞ。持ち太郎に採石の指示を出してある。寝る間も惜しんで採掘してもらっているぞ。いや、ブラックすぎるでしょう。まさか開拓生活がこんなに大変とは。ただ、これも王国の未来のためだ。逃げちゃダメだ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 。もち太郎さんが怖いことになってるんですけど。ふふ、マインドコントロールによって働く機械とかしたぞ。やばい人だよ。ここ数日は雨になりそうだな。雨だと隊員の心情が落ちてしまうんですよね。まあ、雨でも屋外作業は進める必要があるからな。こればかりは仕方ない。いつもの移民レポートですよ。今回は総司さんが条件をクリアしたようだな。もうじき家の建築も完了するため、一人くらいなら問題ないですね。入植者は多段さんという男性だ。能力は精神が高くて、他が低いですね。そうだな、一旦は労働者として働いてもらうぞ。隊長、もうじき家が完成しますよ。これで全員分のベッドが確保できたな。そうですね、やっと他人と共有しなくて済みます。隊員のモチベーションが少しでも上がればいいが。ベッドの割り振りは軍曹に任せたぞ。ラジャー、
次だが、青空市場を設置するぞ。青空市場ですか？ああそうだ、露店だな。露店を設置すると商人を呼ぶことができる。へえ、そんな便利な機能があるんですね。ではこれで好きなタイミングで商人が呼べますね。ただし、条件があってな。一回呼ぶと次に呼ぶまでにクールタイムがあるぞ。すぐに何度も呼べないというわけか。露店一軒につき一回呼び出しができる。ということは、露店がたくさんあれば呼び出せる回数が増えるんですね。まあ、そういうことだな。あとはどの商人が来るかわからないぞ。なるほど。ただ、設置することでメリットしかないので良いですね。そうだな、雰囲気が出るのも良い点だ。完成するまでしばらく様子を見るぞ。ラジャー。そういえば採掘はどうなりましたかね。様子を見てみるか。どうやら持太郎さんは家で寝てるようですよ。あれは、すげえ。すごい量の鉱石が落ちてます。どんだけ掘ったんだ。これだけあれば当面は困らないですね。運搬するのが大変だな。大変だったと思うので、持太郎さんにはゆっくり休息してもらいましょう。うむ、そうだな。そろそろ青空市場が完成するぞ。やっぱり設置すると様になってますね。すごくいい雰囲気だ。こういう装飾的な建物は、村のアクセントになるから今後追加していくぞ。ラジャー。次はどうしましょう？お待ちかねの競争材を置く小屋だな。ただ今夜は遅いため、明日の朝から作業を始めるぞ。それでは小屋建築を行う。今回はどの図面を利用するんですか？いや、図面は利用せずにカスタム建築で一から作るぞ。大丈夫ですか？ふふ、この時のために1時間みっちり練習してきた。まあ、任せなさい。はい。まず床についてはグレーで統一だ。次に壁だが薬草っぽい感じを出すためにダークグリーンにするぞ。薬草っぽいって何ですか？うるさい。そして茶色の壁は強壮剤を置く棚になる予定だ。予定って練習したんじゃ。うるさい。なんなのこの人。正面には標準的なドアを設置。そして屋根はいかにも薬が置いてありそうな赤の屋根だ。ナイスチョイスです。最後に正面に二つ窓を設置すれば完成だぞ。どうかね軍曹。ブラボーです、ブラボー。ありがとう。建築後に照明を設置する予定だ。では完成まで楽しみに待っててくれ。私が待ちきれないので完成までスキップしたぞ。そうなると思っていましたよ。無事完成しましたね。いつもと違って、全部自分で設計して建築したから嬉しいな。おめでとうございます。あとは棚に強壮剤を陳列していく。そういえば設置しないと利用できないんでしたね。その通りだ。陳列が終わったら説明するぞ。隊長何をしてるんですか？強壮剤の陳列を待っている間に宿舎を装飾している。宿舎前は道路のみでしたもんね。そうなんだ。ちょっと華やかにするために灯籠とベリーを設置してみる。これだけでもかなり印象が変わると思うぞ。こちらも完成後が楽しみですね。隊長、貿易商が来ました。前回受けた内容に似ているな。まあ、これから隊員も増えるので受諾しておいたぞ。ラジャー。さて本題に入るか。強壮剤をこのように設置することで利用することが可能だ。これって隊員全員に効果があるんですか？全員に効果があるぞ。へえ、これはすごいですね。まあ、当然効果時間はあるがな。強壮剤ごとにどんな効果があるんでしょうか？うむ、では簡単に説明するぞ。スタミナの強壮剤は HP を増加する効果がある。次に元気の強壮剤は働ける長さを増加させる。勇気の強壮剤は戦闘時の逃走率を減少させれるな。最後に強さの強壮剤は攻撃力の増加だ。どれもものすごく有用ですね。そうだな、特に大きな戦闘時には強壮剤があると便利だ。常時数個は保管するよう指示しておきます。さて、そろそろ宿舎前の装飾工事が終わった頃合いだな。お、あれは、灯籠の明かりが綺麗だな。でもちょっと仰々しい感じはしますね。確かにな。まあ、これはこれでいいアクセントになっているので一旦このままにするぞ。ラジャー、予定していた作業は一通り完成しましたね。そうだな、労働班が頑張ってくれたおかげだ。もう少し時間がありそうなので防衛面での建築をするか。防衛面ですか？そうだ、敵の襲撃ルートを限定するために壁を設けようと思っている。現状だとどこからでも侵入できますもんね。襲撃場所を特定させることで対処もスムーズにできるからな。どういった壁にしますか？
木製の壁でちょうどいい図面があるので利用するぞ。石壁でもよかったが、石材を大量に用意するのが大変だからな。木材なら準備は楽ですよね。今表示されている図面を順番に並べていくぞ。ラジャー。そして完成した図面がこれだ。いい感じですね。最終的にはすべて壁で囲むんですか？そのつもりだぞ。ただ、いきなり全部すると時間がかかるため、段階的に建築していく予定だ。なるほど。今回は細かい建物の建築や装飾ができましたね。そうだな。必要な建物の建築だけでは面白みがないため、村が華やかになるようこれからも進めていくぞ。ラジャー。といったところで今回はここまでとするか。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとな。バイバイ。